部屋自体が鉄板だったりします。そんなことないよエレナ。うん。そろそろね火つけた方がいいかも。おいリラックスしすぎてるやついない？くしゃみ出たよ。ミュート間に合わなかったエレナ。くしゃみ出ちゃったか。ちょっとやばいね。なんかおかしいよ。胡椒かけられているんじゃないそれ？胡椒かけられてない？エレナですか？気づかないうちに白い美味しくなってんだ。鉄板につくときにはもうあれってことですか？そう下味つけられてるんだよ。やば。食べないでください。ダメです。